ソフトバンクホークスが80億円補強した結果。リーグ3位。去年より弱くなってて草。A クラスやん。去年、2位やぞ。貯金中なんだが。Y が GM なら、恥ずかしすぎて辞任するわ。有原ガンケルが、まさか役に立つ日が来るとはな。ドラフトは九州縛りした方が、よっぽど強くなりそう。千賀の穴がでかすぎる。千賀とも喧嘩は彼だし。これ補強してなかったら、4位で争ってただろ。ロッテはオスナがいない結果、中継ぎが不安やが、今度強奪した結果、ハムってなんか起きてるんかな。初めてオスナ見たけど、あれに無双される、パリーグやばくねえか?9ゲーム差、つけられそうですか東本が無能、ってことにしたいんやろうけど、育成も選手も微妙やろこのチーム。アスレティックスのあれ、密輸しそう。ウォーカーバワー、加藤山川西川、補強するから問題なしや。